眠気を覚ます目覚ましストレッチ。4つ目は胸のストレッチです。椅子に深く腰掛けて背筋を伸ばして座ります。両手は手のひらを前に向けて開きます。そこから息をゆっくりと吸いながら肩甲骨を引き寄せるようなイメージで胸を開いていきます。開いたら息を止めて5秒キープしてゆっくり息を吐きながら元の位置に戻します。これを5回繰り返します。1、1、2、3、4、5、2、1、2、3、4、5、3、1、2、3、4、5、4、1、2、3、4、5、5、1、2、3、4、5